はい、新潟西バイパスを高山インターというところで降りて、うちの方面に今向かってます。2021年3月12日、今日はね、普通に仕事で、金曜日ですね。ただね、この金曜日に割とこの長い休憩みたいなのが回ってくる感じがあって、感じがあってというかね、今日はね、またこう長い休憩はですね、やっぱりちょっと体を動かしたいと、で割とね、体を動かさない感じの仕事をしてるんで、休憩時間はね、できるだけこうリフレッシュするために体を動かそうと思っております。だからね、そこ真正面に見えてるとこちょっと行ってみますね。はい、ここですね。ここ場所初めて入るな、そういえば。いや、入ったことあったかな。いや、入ったことないか。なんて名前かもいまいちわからない。あ、でも人いっぱい、うわ、すげえいっぱい人いる。マジか、こんな混んでるんだ、驚きだ。開いてねえかな。一世ゴルフガーデン、ここですね、西区。ここはマキオになるのかな、マキオというとこかな。ここですね、ちょっと行ってみたいと思います。パッティングセンターみたいな感じだね。こんななんか安いやつだね。今紐の靴なんてあんまりいないですよ。みんなカリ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 ってこう巻くやつだけど、まあ俺はね、この、まあ、結構、まあ結構使ってるこれ。道具はね、結構昔ね、お父さんが買ってくれたやつ水野ですね。あとはこれ、これは俺が買ったんだけど、もうでも、5年ぐらい経つかな。これテーラーメイド、やっぱりテーラーメイドがどうしても欲しくて、テーラーメイドのドライバー買いました。結構気に入ってて、ずっと、もうそうだね、うん、4、5年使ってるかな。いくらだったかな。こんなですね、すげえかっこいい、この辺とかね、いじるやつなんか工具ついてたけど、いまいちわからないから何もやってない。これですね、シャフトがオレンジでこんな感じ。めっちゃ気に入ってます。これもう多分結構古いのかもしれないけど、テーラーメイドかっけえ、すげえ。まあアイアンなんかは全部、まあ、水野ですね。多分これゼファーってそんな高いやつだ、高いやつじゃないと思うんだけど、もう結構まあ古いかな。でこれバーフィーはこれしか持ってない、メタルのやつ、これも安いやつだと思う多分。
Thank you.
いやいや、エボくてすいませんでした。はい、こんなもんです。1000円で124球、まあ普段のスコアぐらい打ってきました。1000円でね、十分ですね。手がちょっと痛くなるぐらい楽しめます。面白かったです。今年はね、コース3回は行きたいなと思ってます。はい、1000円で124球、まあ結構ね、まあまあ時間によるみたいなんですけど、今の時間だと今ちょうどお昼過ぎ1時ぐらいだったんだけど、まあ安い時間なのかな、結構まあ十分に打てる感じでしたね。ちょっとね、汗かいたんで、まだね仕事始まるまでちょっと時間があるんで、お風呂入ってこうかなと思います。ここ極楽湯ですね。まあ昔はゆったり園って名前だったんですけど、いつの間にやら極楽湯なんていう名前に変わってました。牧尾ですね、西区牧尾、まあ内野の近辺ですね。こちらでね、ちょっと汗を流してね、リフレッシュしてから会社に戻りたいなと思います。こういった建物ですね、行ってみます。まあすごくいい作り、前仕事で泊まりの勤務とかあったんだけど、今なくなっちゃったから、泊まりの時はね明けの朝に来て入ったりしてたんだけど、今はそれがなくなっちゃったからあんまり来なくなったな。営業時間10時から23時ですね。こんな感じ。これね、牛乳、割とね、何でもありますね。美味しそう。まあでも今ここでは食べないでおこうかなって思ってます。でもまあでもいいな、この辺とか安いし、カレーね、美味しそうだな。はい、めちゃくちゃさっぱりしました。いやいや、よかった、久しぶりに来ました、ここ牧尾ゆったり園、とてもいいですよ。ご飯もね食べようと思ったんだけど、今日はまあちょっと外で食べようかな。まああと時間もなくなってきたからちょっと急がなきゃなんだけど、いやなかなかいいですよ。ここまあ温泉じゃないんだけど、でもね、あの若し湯だけど、いろいろ種類があってとてもいいです、楽しい。はい、お風呂はね、沸かし湯というか、まあ普通のお湯というか、まあもう言っちゃうともうプールみたいな感じで、塩素の匂いが結構する感じかな。でもまああのジャグジーみたいな、要はジェットバスだとか、すごいあのものすごい力のあるジェットだとか、あとはザマッサージとかいう、まあやっぱりあの泡風呂だったり、するのとか、あとはね、室内はまあ大きなね、テレビ付きのサウナがあったり、あとはあの一箇所だけ、今は熱海のお湯って書いてあったかな、熱海の湯みたいな人工温泉のコーナーがね一つ設けてあります。それはね、あのヒノキの湯っていうヒノキ風呂のところに、まあバスクリーンかなんか入ってんのかな、まあその人工温泉なんていうのが一箇所 ありますね。うん、そこもなかなか気持ちよかったし、あとは水風呂だったり、あと露天風呂もねすごくあの充実しててですね、すごく広い、大きなお風呂と、あと
なんだろう、蔵風呂とか言ってね、やっぱちょっと洞窟みたいな感じの、要は蔵、まあ室内みたいな感じになってる、まあ半分露天みたいな感じのところと、あとミストサウナが外にあります。外というか、まあ外に出てから露天風呂のところから入る、まあ室内なんだけど、まあ外にあります。あとはね、あの壺風呂って言ってね、あの五右衛門風呂みたいなね、あれが、要は一人用のお風呂みたいなのが二つあって、それもとってもあのボコボコね、こう泡が出ててすごく気持ちよかったです。まああの本当に最高ですね、普通のお湯だけどとても良かったです。さっぱりしました。そしたらですね、今牧尾のゆったり園、ゆったり園じゃねえや、なんだっけ、極楽湯か、極楽湯を出ましてですね、もうすぐそこからですね、まあ、5、6分走ったところに新潟大学のね、五十嵐キャンパスがあるんだけれども、ここをね、実は前からだいぶ気になっていて、行こう行こうと思ってたところに、これから行ってみたいと思います。そこですね、まあ、別にお店はね、まあ、全国どこでもある、お店なんだけれども、ここ後楽園ですね。ここね、ドライブスルーって書いてあるんですよ。結構気になりませんか、ドライブスルー。何、ラーメンのドライブスルーって何って思っちゃって、やっぱり一度は経験しておきたいなと思ってですね、ラーメンのドライブスルーにですね、今日は行ってみたいと思います。どうやってやるんだろうね、ちょっとめちゃくちゃ気になるけどわからないんだよね、初めてなんで。行ってみます。はい、じゃあ醤油ラーメンを一つ。醤油ラーメン、はい、はい、以上で、以上で、はい、はい、中華そばが一つですね。あ、そうですね、はい、はい、かしこまりました。ではお会計しません、500円になりますので、ただいまお伺いしますのでお待ちくださいませ。はい、ジャガイモスルーが入って、こういった感じでメニューはどれでもいいみたい。でも持ってきてくれるんだ。あ、どうも。あ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと入ってます。お気をつけてください。はい、こちらにシートになります。はい、ありがとうございます。はい、どうも。マックとかのドライブスルーと、ね、とはね、ちょっと違う感じだね。やっぱり。そこの、注文するところは似たような感じなんだけど、まあ、車をずらして、店員さんが大変。作って持ってきてくれる感じ、こんな感じですね。すごいすごいすごい、初めて見た。これはどうやって見せようか、ちょっと待ってね。はい、こんな感じですね。これは、あ、麺とスープとね、みんなこう分けてあるんだね。だ、自分でこう組み立てるというか、あれだね、やんなきゃいけない感じ。まあすぐ食べれるんだろうけど、ちょっと食べてみようか。はい、これですよ、新潟大学の近くのね、お店です。後楽園ドライブスルー今買ってみました。これからね、ちょっと移動してから食べます。ちょっと車の中が汚くて申し訳ないんだけど、はい、車の中でこぼしたくないね、絶対に。あ、めちゃくちゃいい匂いする。こんな感じ。おお、すごい。スープまだ全然熱々。ちょっと時間経ったんだけど。どうしたらいい？これどうしたらいいんだろう？こうやって入れればいいの？おお、すごい。かなり無理やり感があるけど。でも美味しそう。そして、ちゃんとこれもついてくる。レンゲ。こんな感じ。では、うわあ、美味しそう。いただきます。ドライブスルーのラーメン。ああ、スープ熱々。美味しい。うん。ああ、後楽園のラーメンだ。全然美味しい。
美味しい。いやでもなんかお風呂入って、そしてラーメン食べて、まあこれから戻るんだけど、すごい後楽園の麺ってこんな太かったっけな。うん、もしかしたらこれドライブスルー用とかだったりするのかもしれない、わかんないけど。うん、おいしい。これ500円だもんね、安いよね。結構ニャンドの、まあこのね、コロナ禍の状況で無理やり作った感はあるね、やっぱり。ただ今後の、これから作るね、後楽園は多分対応してね、車でこう、注文して、マックみたいにね、注文して、受け取ってっていう風に作りに多分なっていくと思う。あれは多分今のところは無理やり作ったからね、ああやって。注文だけ外でね、して、で、外で車で待ってて、店員さんが持ってきてくれるっていう今システムだけど、変わっていくと思います。うん。うん。なんか、通りかかった時にね、ラーメンのドライブスルーってどういうものなのかと思ってね、前から気になってたんですけど、こういうことでした。はい。すっきりしました。美味しい。うん。これもほら、発泡スチロールの容器だし、冷めにくい、すごく。うん。だから、いつまでもスープとかもあったかいですよ。で、最初も持って帰るときは、麺と別にしてあって、こう、麺と具が乗っかっているこの器でね、器でこう、きっちり押さえられてるから、スープもこぼれないし、そして、熱も逃げない。だから、10分ぐらい走ってきたところに今いるんだけど、全然暖かい、暑いし、で、麺もね、全然伸びちゃってないし、使ってないから、ラーメンに、なぜなら。うん。そして、チャーシューもすごい美味しい。うん。うん。うん。面白い。いただきました。うん、久しぶりに後楽園のラーメン食べたけど、すごい美味しかった。これワンコインだもんね。だから後楽園はな、本当いいですね。ね、努力してると思う。これ500円で出せるんだもん。めちゃくちゃ美味しかったですよ。めっちゃ汗かいたけど。はいはい、いかがだったでしょうか。今日はね、休憩時間に打ちっぱなし。ポコですいませんね、本当に。まあまあ、打ちっぱなしでね、まあ、ストレス発散と汗をかいて、そのかいた汗をお風呂で流して、最後に、生まれて初めてのドライブスルーのラーメンっていうのをですね、行ってみましたけれども。はい。まあまあ。面白かったですね。なかなかドライブスルーのラーメン。でもとても美味しかったです。美味しくいただけましたね。後楽園のラーメン、久しぶりに食べました。はい。ということでですね、こんなくだらない動画ですけれども、はい。暇つぶしに私も撮っておりますので、今仕事の途中で休憩時間です。はい。こんなことをして、日々過ごしております。まあこんなにね、いつもお金使ってられないんだけども。まあでもね、打ちっぱなしも、ね、ほんとゴルフ、今年はね、なんとか3回4回はコース出たいなって思ってるんですけど、はい。まあ頑張って、まあヘッポコですけど、ゴルフは大好きなんでね、まあスコア、ゴルフはスコアじゃないと、って感じで、でですね、楽しみながら、日々過ごしております。はい。まあまあ仕事にじゃあ戻ろうと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。